ゆうとくん。は、はい。こんにちは。できればコンピートしたいね。プースケからもらったのはこれだよね。次に他の2個からやろうか。もしかしたらプースケのお母さんが血圧だったその欲をくれたかもしれないからね。あはー、意外だなそれは。はい、勝ちに待って、はい、お願いします。どれ、なるほど。ディノニクスの頭。はい。で、カスキの鑑定。プースキーからもう一つ。なんかいいのだといいな。お願いします。こうしようじゃないけど。どれ、なるほど。はっはー、つい。プースケ、分かってて送ったでしょ、あいつ。でも、そういうプースケも憎めないな。プースケから送られて、プースケのお母さんが送ってきたのは。プースケ。プースケ。プースケにあげようかな。ちょっと。オチがついたな、見事に。さあ、カフェで一息、誰か行くかな。いない。あ、知ったいつもの一杯。お待ちしてましたよ。今日の恋はどうしますか。やっぱ肉目ですけど、よろしく。ビジョンミルクお入れしましょうか。お願いします。じゃあ入れておきますね。ありがとう。じゃあおい、つくな、やっぱキスだ、その巣は。あなたのための特別な一杯、私まで。いただきます。ごくごくぷはー、てててててん、うーん、絶妙にまろやか、これはたまらない。ありがとうございました。ありがとうございました。マスターありがとう。今日は認められないのか。マスターありがとう。よし。あ、さ、ジャスティンの釣りもしたいよな。先に化石、なんか荷物いっぱいなんだよな。荷物整理したいな。おい、出待ちしてる。よく話聞いてねえよ。ジャック単体ではやってる。外気でやってる動画撮ってるよ。人多いな。動物多いな、この辺。安心来てよ。あれ、すっかい？ここ、ヒュートになるやつ。そんな、怖い顔で見ないで。800メートル着くな。言ってくれないか？800メートル高くない？でも、ジャスティンだともっと高く買ってくれるのかな。名前言っちゃおう。ジャックのためだけ言ったら、断るわけにいかない。意味の関係でね。はい。ドザコさんの家に会うから、ね、続き。800ミリ結構高いよね。実はそれきっと食したかったんだけど、食べない、絶対食べよう気でしょ。お魚くわえたドラ猫、ノア猫か、ノア猫追いかけてでしょ。昨日は帰ると思って、じゃあ僕それは困る、それは恥ずかしいからやめて。釣りしてる。化石を売りに行くか。チョイちゃん見ないな、今日家にいんの。家にいないよな。寝てんのか？起きてるな。ちょっと開けてみよう。ちょいどっかお店にいるのかな。お店か博物館か。見学も見てないな今日。こんにちは。はい、いらっしゃいませ。買い取って、買い取ってのご相談。化石、化石こんな感じかな。はい、足が食える。はい、あざす。
で、荷物が4つか。まあ、いや、とりあえず、小さい魚釣ろうか。鈴木人が変えたからね。魚釣ろうか、後半は。あと、化石の発掘し忘れがどっかにあるかもしれないから、それも、ちょっと行きたいね。メッセージボタンも抜いてないしね、今日。魚影はないかな。あ、貝殻するとこ。あ、その貝殻。魚影ないな。魚影ないね。魚影。花多いな。いや、魚いないんだけど。魚全部ジャスティンが釣ったか？魚おらんよ。いた。これちっちゃいでしょ。いた。あ、あ、化石あった。来い、来い、来い。来いじゃないけど来い。よし。これちっちゃいでしょ。オッケー。レインボーフィッシュ。あ、いった、いく。オッケー。ジャスティンのとこ遠いから、ジャスティンのとこ行く前に、魚、電磁物いっぱいにしようか。次に化石も発掘しちゃおう。よし、あとで行こうかな、発掘か、もう一回。遠いない。ハニワだった。ボアハニワ。ここ置くか。ハニワ今日3つも。動かないけど。かわいい。かわいいな。じゃあちょっと。釣り。タイとか石台釣りたいよね。あ、金庫買える。金庫買える。おっ、土砂道で、せい。つけましても。今日は寒いよな。こうしてみるとも話したし、こうも早くだぜ、せい。よし。道一人すんの？次、メッセージを取ろう。なんだか。はい。気合の入ってる前、この前新しい筋トレ法を考えてた。なぜか出会いのレシピを見ついたんだ。みんなにも作ってほしいからレシピをしてるぞ。へえ、驚くなよ。はい、きつきつきやすなよ。意外と今日のチャンプ、チャンプ引くのリース。チャンプありがとう。いかにも追いだけって感じの名前だね、チャンプ。ノーキンの。これ、タイとかじゃないかな。こういう狙いでしょ。あ、プルスキャーが出てる。左上。オッケー。イカか。イカよろしく。荷物はあと2個か。スターバックス。なんかレインボーフィッシュとか高く言えんのかな。魚影ないな。海の幸ダメなのかな。魚だけダメだ、いない。うん、ここ池の魚は安いかな。カエルとかは知らせた。あ、これはなんだ。あ、牛が、川にドボンした。あー、ちょっと行かないで、そっち。おいで。あ、おいでよ。おい、ちょっと君、君。君。1。はい。ん？あ、新種だ。何これ。ティラピア釣り上げた。何だろう、苦心棒。ティラピアか、結構高くない？高くでしょ、気がするね。でも、寄贈したいな。カーズにもやっぱいいな。やっぱほら、季節が変わったからね。6月になったから新しい魚を釣れるんだもんね。この前のドラドといい。あ、風船の匂いがする。匂い、牛の匂い？風船の音がする。ほら、釣り竿じゃない。俺は、例え棒を出したつもりが、釣り竿を出していったようだ。風船の音がするな。あ、やばい。
川に住んじゃう。あっちに待ち込まれた方がいいか。この辺で待ち込まれるか。おいで。ここ川落ちちゃう？ここです。大丈夫。ああ落ちちゃった。これだろう。残念。よし、じゃあ魚。川魚でも安いんだよな、全体的に。やっぱイシダイとかタイとかは高いからね、海の魚は。いきなり来た。船っこでいっぱいだから、傷しに行くか。ティラピアを。ピラニアとはまた違うんだよね、ティラピアは。ティラピア、こんにちは。また来てよ。ルタ君。うわ、はっ。すいません。はい。寄贈する。ワクワク。ティラピア、青いね。どうぞ。ほほ、これはどっかで見てもティラピアですね。よし、行けば。ティラピアについて、ちょっと説明しようか。貸して。喜んで。ティラピアですね。暖かければ、どんなところに乗せる、とても戦力強い感触なです。外来種とかじゃないのかな、なんかと。主には、物などの植物ですが、昆虫や魚の違いなど、特に口に入るものは似てます。雑食系なんだね。違った意味の生き方が単に出ることから、料理にするとしてもピカです。へぇ、食べたことないよ。ありがとう。なんだっけ、ティラピアか。見に行くか、ティラピア。大水槽かな、川ゾーンの。川魚ゾーンの。ドアドがいる。あ、チョウイちゃん、こんなとこに行ってたんだ。あ、まあまあ、こんなとこにあるなんて、ちょっとびっくりだよね。まあ、しょ。川魚ゾーンは、金で4つね。そして雰囲気は、暖かくて、昔じゃないか。こうして砂が持っていると、小さい頃、葉っぱの上に浮かべたはずだ。ちょっと顔が強いですね。葉っぱの上に浮かべたなぁ。懐かしい。あ、ティラピアここか。どんこ、ユノバチ、フナ。こっち？おい、川。ティラピア。うぐい。いいね。ここ賑やかになってきたね、この水槽。ここはいないし。ドワードがここ一匹だけだもんな。うわぁ、めっちゃ黄金。いいね。この角度いいね。よし。魚もだいぶ集めてきたんじゃない？あそこの水槽は何でもないけど。まだまだかな。大物釣ってないもんね。マグロとかサメとか。マグロって冬かな、やっぱ。まだ冬来てないかさ、このエレラ島。よし。で、魚釣って、魚釣って、適当に釣って、ジャスティンとかに持ってって終わるかな、今日は。あ、これまたタイとかじゃないけど、小さいか、タイにしては。釣るか。はい。あ、デカっぽいな。一度できた。おい、石田だ、やったー。石田釣れた。はい、その王者だ。宝石の料理使えそう。石田のクラパチのスピードをやめた。うるよ。石田5000ベルぐらいするんでしょ。うるよ。一応見るけど。石田の、間違えた。石田の、石鯛のカルパッチョ、これか。美味しそう。石鯛だけでいいのか。いいね。売ろうか。普通に売ろうか。ジャスティンに。ジャスティン、この辺で見たの。よいしょ。はしご。ジャスティン。ウェイウェイ、どういう調子は。あれ、君もう小さくなお何言ったんじゃない。うん、間違いない。ってことはウェイ、ドメチック僕自撮りしてるな。さっさと何か少なくなっておうか。君の少な何でもプレミアをかけて買ってもらうよ。お願いします。オッケー、じゃあ浮いた少なにして。石田についたんでけえな。1万ベル超えるでしょ。1
1万5000ビットくらいいくんじゃないかな、これ。お願いします。1万5000ビット。あ、エピキサイトで色を止めて。あー、そんなもんか、そんなもんか。石材って4000ビットだっけ、5000ビットじゃなかったっけ。サンキュー、よしね、ありがとう。よし、ジャスティン、ありがとうな、ありがとうな、ジャスティン。よし、魚釣り楽しいな。まだやっぱ釣ってない魚がいるんだね。で、渋谷さん、あ、さっきも言えないよね。着きましたよ。もう私から地元を送られてきたんだ。もう食べ飽きたと思ってたけど、ここ来た瞬間夏季に見まして、中の身頭が使っちまってよ。帰る場所があるということが、こういう形になってるな。安心してくせんだよね。よかったな。食えないんだ、それを。フルーツは俺に思うしかないからな、この島。ちょいちょい家帰ってないかな。帰ってないか。まだ博物館か。よし。あ、今もこっちだよ。だいアップちゃん。ねえ、笑顔っていいよね。あた笑顔に女の子に憧れてるんだ。アップちゃん笑顔可愛いもんね。手が割って見せるだけで皆さん好きにするでしょ。手がほら、もう割って割って。ねえ、いいでしょ。ニコニコのリアクションを使ってみんな幸せしちゃうよ。リアクションか。ニコニコのリアクションを教えてもらった。笑顔でいい顔。見えねえよ。マスクとサングラス見えねえよ。笑顔だろ、それ。笑顔でいい顔。笑顔なんだ。いい笑顔です。ブースク先、あ、寝てる。起こすか。あ、話し切れない。寝てるブースクに話し切れないのか。お胸を。一緒に寝ようと思ったのに。一緒に寝ようと思ったのに、ブースケ、行かないで。そんなのあり？前、アップちゃんがベンチに座ってくれないことがあったけど。ベンチ、ブースケ、ブースケ、そんなものって嫌いか。やっほー、今日は本当に朝5秒いいだね。うん、よしよ。僕の友達は、そんなこと分かっちゃう。もう立派な話でしょう。匂いが困った、僕の個性。寝るときと、まあ、できるような、いつも気をつけるから。誰に頼んだんだ。言うな、ここない。かわいそうに。ウサギって鼻いいのかな。耳はいいだろうけど、鼻もいいのかな、ウサギって。わかんねえや。よし。じゃあ、今回はこの辺で終わりかな。途中、宅急便で出た時間があったから、どのくらいの動画数になってかかんないけど。ジャックに話しきるかな、最後。ジャックいなかったっけ、その辺。じゃあ。はい、よく会うね、キリ。大丈夫でしょ。ちょうど今、ジャスティン君がエリーダに来ているわよ。エリーダって島って言って、エリーダって言ったら、パリ・サンジェルマンの普通のアンデレ・エリーダ選手を言っているようなもんだから、俺の好きな選手の。彼って決めたし、切符も良くて持ってんだろうね。お前が言うな。お前も人気高いだろ、女性人気、ザック。僕も送っていないんだな。はっはー、人気投票する。第1回、エレラジも人気投票するか。ジャック。ジャック優勝候補だな。ヨサクさんが。ヨサクさんが。ちょいちょい大きくて。あ、俺はそれを捕まえる。おー、拍手してくれた。ありがとう。あ、おしゃれが捕まった。みんなにおしゃれ。こっちを使うか。あ、不正義派。うさこさん。うふん、今日は来れますね、ダフォン。あ、して。あら、ひょっとして。それは、青正義派じゃないですか。今、目の前撮ったじゃん。あんたの前撮ったんだよ。ただ先生が、それは苦しいって言いませんか。いいよ。いい気あるからね。助かります。目の前で自分で捕まえなよ。アセギハは作ると食えますね。アセギハの魅力は作り方の気がします。タポン、自分で捕まえたら無料なのにね。で、さっきの無料な、え、
プレゼントなかったっけ。え、プレゼントあるよね。拾えないんだけど。え、拾えたわ。プレゼント見よう。なんだろう。開ける。お金。あ、5000分で。やったー。10万目で超えたね。よし、じゃあそんな感じで今回はこの辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。久しぶりに遊ぶ日にちゃんと一日やったけど楽しいね、やっぱ。というわけでご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。よければチャンネル登録、高評価、コメントで応援してくださると嬉しいです。 Twitter、Instagram などでね、ぜひフォローお願いします。ではご視聴ありがとうございました。バイバイ、またね。リックバイバイ、リックバイバイ、バイバイリック、リック、リック。